じゃじゃん、 iPad mini でございます。iPad mini のレビューをやってくれというリクエストをいただいたんですけども、僕はそんなことやってる暇があったらこれで遊び倒したいわけで、まあ簡単に感想だけ言います。僕がこれを買うときにすごく気にしてたの1点だけ、ガレージバンドのキーボードの幅です。 iPhone の場合はキーボードの幅が狭すぎて話にならないと。じゃあ iPad mini でどれぐらい違うのかと比較してみましたが、僕がいつも iPad で設定してる2段のキーボードだと、まあ、5ミリぐらいしか幅が違わないかなと。この5ミリの幅が効いてくる人は効いてくると思うんですけども、僕的にはまあ全然、まあ、元から下手なんで間違えるのは良しとして全然問題はないなと。やっぱりね、大きさ、サイズと重さ、これ重要ですね。サイズよりも重量かもしんない。すっげー重たいんだもん、こっちの iPad の方は。 iPad mini はね、軽くて片手で持ってね、こうやって楽勝なんですよ。ガレージバンドのキーボードの幅だけで判断できるかっていうと、できます。だって後のことは iPhone とか iPod Touch でできてますからね。だったらこれでできないわけがない。で、あと Twitter でいただいた質問、 Hulu は綺麗に見えますか？見えます。iPad と両方で同じ画面出して比べてみましたけども、画質大して変わんない。むしろこっちの方はね、粗が見えるような気がした。なんでかっていうと、そもそも Hulu はレティーナに対応してないからね。だからでっかい方の iPad でレティーナ対応だと 4K とかの動画じゃないとダメなんじゃない？多分レティーナディスプレイでないことを気にされる方も多いんですが、むしろレティーナじゃなくてこの美しさは一体何なのかと思うほどです。まあ、そういうことなんで、インターネットで時間を浪費するにしても、エンタメを消費するにしても、クリエイティブ用途にしても、 iPad mini 買って損はないです。 iPad mini でした。